1942年4月、霧と梅煙に沈むロンドン。その地下深くにある内閣戦時執務室カビネットウォールームの空気は氷のように冷え切っていた。分厚いコンクリートの壁に囲まれたこの部屋で、ウィンストン・チャーチルは愛飲する葉巻の煙を深く吸い込み、そして吐き出した。支援の向こうにある世界地図。かつて太陽の沈まない国と謳われた大英帝国のファンツが、極東から広がるどす黒いシミに今まさに飲み込まれようとしていた。チャーチルは後にこの瞬間のことを回顧録の中で震える筆致でこう記している。戦争の全期間を通じて私が最も恐れ、最も狼狽した瞬間はいつであったか。それはナチスの戦車師団がフランスを蹂躙した時ではない。ロンドンの空がドイツ空軍の爆撃で赤く染まった夜でもない。彼が心底震え上がったのは、あの艦隊がインド洋へ及んだという一報を受けた時であった。第一航空艦隊、通称南雲機動部隊。真珠湾でアメリカ太平洋艦隊の背骨をへし折り、オーストラリアのポートダーウィンを瓦礫の山に変え、ジャワ海で連合軍艦隊を木図にした海上の悪魔たちである。正規空母5隻、搭載機数300以上。その破壊力は当時の英国海軍が全世界に保有する航空戦力をたった一つの艦隊で凌駕していた。もし彼らがインド洋を制圧すればどうなるか。中東への補給路は断たれ、スエズ運河への道は閉ざされる。北アフリカでロンメル将軍と死闘を繰り広げる英第八軍は干上がり、同盟国ソ連への援助ルートも消滅する。インド洋の喪失。それは単なる敗戦ではなく、大英帝国の、そして連合国全体の死を意味していた。女王陛下の海、ロイヤルオーシャンは今、旭日旗を掲げた鋼鉄の城郭によって蹂躙されようとしていたのである。1942年2月15日、東洋のジブラルタルと称された要塞シンガポールが陥落した。英国の権威は地に落ち、マレーの障壁は崩れ去った。日本軍の兵士たちは熱帯の太陽の下、汗と泥にまみれた軍服で勝ち時を上げたが、東京の参謀本部では次なる一手について激しい議論が交わされていた。西か東か。陸軍は中国への援衝ルートを遮断するため、ビルマ現ミャンマー攻略を急いでいた。その側面支援のため、ベンガル湾の制海権を握り、英軍をインド洋から追い落とすことを海軍に強く求めた。一方、連合艦隊司令長官山本五十六は、依然として米海軍の撃滅、ハワイ方面への攻勢を主張していた。陸と海、それぞれの思惑が複雑に絡み合う中、妥協案として浮上したのがインド洋作戦、作戦名 C 作戦である。その目的は限定的かつ破壊的だった。セイロン島の英軍基地を奇襲し、航空戦力を地上で叩き潰し、港湾施設を破壊する。そして誘い出されてきた英東洋艦隊を機動部隊の圧倒的な航空攻撃で葬り去る。占領はしない。あくまで一撃離脱の破壊工作である。だが、そのために用意された戦力はあまりにも過大だった。機関赤城を筆頭に、双竜、飛竜、そして最新鋭の昇格、随格、混合型高速戦艦4隻、10巡洋艦、軽巡洋艦、駆逐艦。それは一国の国家予算そのものが海を移動しているかのような、人類史上類を見ない規模の機動部隊であった。しかし、この巨大な作戦の裏には奇妙な齟齬が隠されていた。日本側はドイツ軍が中東方面からインドへ進撃し、
日独でインド洋を攻撃することを夢想していた。だがヒトラーにその気はなく、両国の連携は地図上の空論に過ぎなかった。戦略的なゴールが曖昧なまま、現場の戦術的な破壊力だけが突出して肥大化していく。このちぐはぐさこそが後の悲劇の種子となるのだが、連戦連勝に沸く日本国内でそれに気づく者は皆無だった。3月26日、セレベス島スターリング湾。赤道直下の熱帯の海は鏡のように静まり返っていた。その静寂を破ったのは、何千もの男たちの怒号と巨大な鉄の塊がきしむ音だった。南雲忠一中将率いる第一航空艦隊がついに抜病したのである。旗艦赤城、全長260メートル。その巨大な飛行甲板には能力色に塗装された97式艦上攻撃機と真珠湾の英雄たちが操る0式艦上戦闘機が隙間なく並べられていた。整備兵たちは灼熱の太陽に焼かれた甲板の上で吹き出す汗を拭いもせず、愛機の整備に没頭していた。プロペラのピッチ調整、点火プラグの確認、酸素ボンベの充填。彼らの指先は油とすすで真っ黒だったが、その表情にはみじんの不安もなかった。我々は無敵である。それはスローガンではなく、物理的な事実として彼らの胸にあった。ハワイ、ラバウル、ダーウィン。どこへ行っても敵は彼らの姿を見ただけで逃げ出すか、あるいは一方的に破壊されるだけだったからだ。艦内には独特の熱気が充満していた。居住区の狭いハンモック、蒸し風呂のような機関室、漂う味噌汁とたくあんの匂い。兵士たちは故郷の歌を口ずさみ、非番の時間は将棋や花札に興じた。だがその弛緩した空気の底には、危険な慢心がヘドロのように沈殿していた。索敵計画は形式的であり、対戦警戒はおざなりだった。無線風刺の厳格さは失われ、艦隊の周囲には不用意な電波が飛び交っていた。彼らは知らなかった。この広大なインド洋のどこかに、彼らの慢心を冷徹に見つめる目が存在することを。そして彼らが相対しようとしている敵将が、これまでの敗残兵たちとは違う老練な海の狼であることを。迎え撃つイギリス東洋艦隊司令長官ジェームス・ソマービル提督。彼は海軍史に残る名提督であり、同時にこの時最も不幸な指揮官でもあった。彼の艦隊のカタログスペックは一見すれば日本軍に匹敵する。戦艦5隻、空母3隻。だがその実態は古物商の展示品に等しかった。主力となる戦艦ウォースパイト、ラミリーズ、レゾリューション、ロイヤルサブリン。これらは第一次世界大戦の生き残りであり、速力は遅く、対空砲火はおもちゃのように貧弱だった。最新鋭の空母インドミタブルも搭載機数は日本の半分以下。彼らが日本軍のゼロ戦や99式艦爆とまともに撃ち合えば、結果は虐殺に近いものになるだろう。ソマービルはその冷厳な事実を誰よりも理解していた。昼間に見つかれば我々は全滅する。彼が選んだ戦術は英国海軍の伝統的かつ消極的なドクトリン、フリート・イン・ビーイングだった。決戦を避け、敵の攻撃圏外に身を潜め、敵が隙を見せた瞬間にのみ牙を向く。そのために彼が選んだ隠れ家がモルディブ諸島の最南端、アッツ環礁、コードネームポート T。地図にも載っていないこの秘密基地は地獄のような場所だった。赤道の太陽が容赦なく照りつけ、湿度は常に 90% を超えた。
真水は不足し、伝染病を媒介する蚊が群れをなして兵士たちを襲った。兵士たちの士気は低下し、焦燥感が募る中、ソマービルは機関ウォースパイトの環境でただひたすらに海図を睨み続けていた。奴らはいつ来る？どこから来る？彼が頼みにしていたのは日本軍にはない秘密兵器、レーダーだった。日本艦隊が彼らを発見する前にレーダーで捕捉し、夜間雷撃を敢行する。それだけがこの老いた獅子に残された唯一の勝機だったのだ。1942年4月4日午後4時、セイロン島の南東約600キロ、広大なインド洋の真っ只中を一機の PBY カタリナ飛行艇が孤独に飛行していた。カナダ空軍第413飛行隊所属、機長はレオナルド・バーチャル飛行隊長。燃料系の針は機関限界点ギリギリを指し、乗員たちは疲労の極みにあった。異常なし、帰還する。バーチャルがそう決断し、操縦桿を倒そうとしたその時だった。水平線の彼方、雲の切れ間に無数の黒い影が浮かび上がった。戦艦のパゴダマスト、空母の平らな甲板。それは彼らが最も恐れ、そして探していた悪魔そのものだった。敵艦隊発見！ 1、セイロン南東360マイル。バーチャルは叫んだ。無線手が震える手でキーを叩く。これは SOS ではない。人類の命運を分ける警告だ。その電波は皮肉にも日本艦隊自身によっても傍受された。機関赤城、敵機の電信を傍受す。報告を受けた南雲司令部。だがその反応は驚くほど鈍かった。見つかったか。だが敵に何ができる。彼らは位置が露見したことを知りながら進路も変えず、作戦計画の修正も行わなかった。翌朝の攻撃時刻もそのままだ。上空から黒い影が襲いかかる。南雲艦隊の直営ゼロ戦だ。カタリナは蜂の巣にされ、火を吹いて海面に叩きつけられた。バーチャル機長らは捕虜となったが、彼らの命がけの打電は途切れながらもコロンボの基地に届いていた。敵機動部隊接近！コロンボでは警報が鳴り響き、港の船は雲の子を散らすように沖へと逃げ出した。奇襲の利は完全に失われた。だが南雲機動部隊は王者の行進を止めようとはしなかった。この傲慢な直進こそが翌日の空虚な勝利とその後の悲劇への入り口だったのである。1942年4月5日午前6時、インド洋の夜明けとともに第一航空艦隊から第一次攻撃隊が発進した。指揮官は真珠湾攻撃の総隊長淵田光雄中佐。赤城、蒼龍、飛龍、昇格、髄核から飛び立った計127機の編隊は朝日を背に受け、セイロン島の中心都市コロンボを目指した。高度3000メートル、淵田の眼下にコロンボの市街地と港湾施設が広がった。だがそこには真珠湾のような完全な奇襲はなかった。港内には商船や駆逐艦の姿はあるものの、英東洋艦隊の主力艦は一隻も見当たらなかったのだ。もぬけの殻か。淵田がそう舌打ちした瞬間、雲の合間から黒い影が襲いかかってきた。イギリス空軍のホーカーハリケーン戦闘機である。英軍はレーダーで日本軍の接近を察知し、十分な迎撃態勢を整えて待ち構えていたのだ。ゼロ戦隊が直ちにこれに食らいつく。熟練のゼロ戦パイロットたちはドッグファイトにおいては無類の強さを発揮した。
ハリケーンは次々と火を吹き、熱帯のジャングルへと落ちていく。制空権は確保された。しかし、港への爆撃効果は限定的だった。艦船への攻撃は成功したが、肝心の港湾施設やドックへの打撃は不十分だったのだ。午前8時、淵田は機上の無線機で母艦に向けて運命の伝聞を発信する。第二次攻撃を要す。この一言が旗艦赤城の司令部をパニックに陥れることになる。南雲中将と参謀たちは敵艦隊が出現した場合に備えて待機させていた97式艦砲の魚雷を地上攻撃用の爆弾に積み替えるよう命令を下した。狭い格納庫内では数百キロの爆弾と魚雷が行き交い、整備兵たちの怒号が飛び交った。急げ、次が出るぞ。汗と油にまみれた兵装転換作業。この光景こそが来るべきミッドウェー海戦での致命的な時間の浪費のリハーサルであったことに彼らはまだ気づいていなかった。敵巡洋艦2隻発見、セイロン島南西200海里。午前11時過ぎ、索敵機からの報告が赤城の艦橋に飛び込んだ。兵装転換の混乱の最中、再び命令が覆る。爆弾を魚雷に戻せ。いや、間に合わない。第二航空戦隊司令官山口多門は、準備のある者から直ちに発進せよと進言したが、南雲司令部はあくまで万全を期した。結局、すべての兵装転換を終えるまで攻撃隊は発進できなかった。このタイムラグ、ここにもミッドウェーの影が見え隠れする。午後1時半、ようやく発進した攻撃隊が獲物を捕捉した。ターゲットは10巡洋艦ドーセットシャーとコーンウォール。この獲物を仕留めるために送り出されたのが海軍航空隊きっての表し、艦爆の神様こと江草高重少佐率いる99式艦上爆撃機隊53機である。江草は風防を開け、身を乗り出して列機に手信号を送った。とつれ。そして愛機をひらりと翻すと、真っ逆さまに敵艦へと突っ込んでいった。99式艦爆の特徴的な楕円形の翼からダイブブレーキが展開される。死の宣告のような風切り音とともに、高度4000から一気に450メートルへ。重力加速度 G で視界が灰色ににじむ中、江草は呼吸すら止めて、照準器の中央に敵艦の煙突を捉え続けた。投下柵を引くと同時に操縦桿を引き起こす。250キロ爆弾は吸い込まれるようにドーセットシャーの艦尾に命中した。それを合図に50機以上の艦爆が次々と襲いかかった。もはやそれは爆撃というよりは狙撃に近かった。投下された爆弾の命中率は驚異の 88%。外れた弾も至近弾となり艦艇を破壊した。ドーセットシャーは攻撃開始からわずか8分で、コーンウォールも20分足らずでインド洋の木図と消えた。生存した英軍将兵は海面に漂いながら呆然と空を見上げた。日本のパイロットは人間じゃない。悪魔か、あるいは機械だ。それは航空機が水上艦艇を完全に凌駕したことを証明する、あまりにも一方的であまりにも鮮やかな屠殺劇であった。従順2隻の撃沈に艦隊は湧いた。だが勝利の美酒に酔う将兵たちの足元で見えない亀裂は確実に広がっていた。一つは兵装転換の混乱である。地上攻撃用の爆弾から魚雷へ、魚雷から対艦用爆弾へ、コロコロと変わる司令部の命令に現場の整備員たちは疲労困憊していた。
数百キロの爆発物を人力で積み替える作業は肉体の限界を超えていた。上の連中は現場を知らなすぎる。そんな遠佐の声がエンジンの轟音にかき消されていった。そしてこの迷いこそが2ヶ月後のミッドウェーで取り返しのつかない破滅を招くことになる。もう一つは情報の空白である。実はこの日の夜、南雲機動部隊とソマービル提督率いる英東洋艦隊主力は互いに気づかぬままわずか数百キロという至近距離ですれ違っていた。もし英軍の雷撃機が夜間攻撃を仕掛けていたら、もし日本軍がより広範囲な索敵を行っていたら、歴史が変わっていたかもしれない一瞬だった。だが日本軍は索敵を軽視し、敵艦隊は逃げたと思い込んでいた。一方の英軍もレーダーでの捕捉に失敗し、攻撃のチャンスを逃した。暗闇のインド洋で2つの巨大な艦隊は目隠しをしたままナイフを振り回すようにすれ違ったのだ。南雲は見えない敵への恐怖と焦燥でほとんど眠れない夜を過ごしていた。ここには真珠湾のような確信がない。広すぎる海、不明瞭な敵情、そして疲労。最強艦隊の歯車は目に見えないレベルで、しかし確実に狂い始めていた。4月9日、作戦の仕上げとして機動部隊はセイロン島北東の要衝トリンコマリー軍港を空襲した。ここでも日本軍は圧倒的だった。そして帰還途中の攻撃隊が沖合へ脱出しようとしていた小さな空母を発見する。世界初の最初から空母として設計された軍艦 HMS ヘルメスである。この日攻撃隊の指揮を執っていたのは空母昇格飛行隊長高橋角一少佐である。彼はエムサ少佐と並び称される艦爆の名手であり、真珠湾でもその腕を振るった男だ。高橋は冷静に獲物を見定めた。搭載機を持たず護衛も駆逐艦一隻のみという裸同然の老兵に対し、日本軍は容赦がなかった。85機による波状攻撃。ヘルメスの飛行甲板にはわずか15分間で40発近い爆弾が命中したと言われる。艦隊は飴細工のように引き裂かれ、凄まじい爆発とともに左舷へ転覆、沈没した。高橋少佐の指揮による徹底的な破壊劇であった。完全勝利。誰もがそう思ったその時、南雲艦隊の上空に予想外の敵兵が現れた。イギリス空軍のブレンヘイム爆撃機9機である。彼らは低空から密かに接近し、旗艦赤城に向けて爆弾を投下した。紫金弾が艦の周囲に水柱を上げる。敵機だ！対空戦闘！見張り員が叫んだ時には、すでに爆弾は落ちていた。完全な奇襲だった。ゼロ戦隊が慌てて迎撃に向かい、数機を撃墜したが、南雲司令部は凍りついた。敵機が頭上に来るまで気づかなかったのか。索敵の穴、対空監視の甘さ。もし爆弾が命中していれば、赤城はここで終わっていたかもしれない。栄光の陰で破滅へのカウントダウンは確実に進んでいたのである。かくして10日間に及ぶインド洋作戦は幕を閉じた。日本海軍の戦果は華々しいものだった。空母1隻、従順2隻、駆逐艦2隻、その他多数の艦船を撃沈。撃墜した敵機は約40機。対する日本側の損害は航空機わずか20機足らず、艦艇の損害はゼロ。数字の上ではパーフェクトゲームである。ロンドンのチャーチルは日記にこう記している。
日本艦隊がインド洋から去ったと聞いたとき、私は心底安堵した。彼が最も恐れたのは、日本軍がセイロン島を占領し、インド洋に居座ることだった。だが、日本軍はその戦略的価値を理解せず、ただ敵を叩くだけ叩いて、風のように去っていった。イギリス東洋艦隊は生き残った。そして、首の皮一枚で連合国の補給路は守られたのである。一方、凱旋する南雲機動部隊には危険な空気が蔓延していた。我々は無敵だ。英米恐るるに足らず。あの兵装転換の混乱も、索敵の不手際も、ブレンヘイム爆撃機の奇襲も、すべては圧倒的な戦果の輝きにかき消された。教訓は検証されず、問題点は放置された。勝利は、時に敗北よりもたちの悪い麻薬となる。彼らは、勝ったのではない。相手が弱かったから助かった部分があまりにも多かったのだ。このわずか2ヶ月後、彼らは太平洋の真ん中にある小さな島、ミッドウェーへ向かうことになる。そこで彼らを待ち受けていたのは、インド洋での失敗を冷徹に分析し、牙を研いでいたアメリカ海軍だった。セイロン沖で見逃された小さな亀裂は、そこで巨大な断層となり、無敵艦隊を飲み込むことになる。南雲機動部隊の栄光の頂点、それは同時に破滅へのカウントダウンが始まった瞬間でもあったのである。